熱い。むっちゃ熱い。どんどんかけて大丈夫なのかな。葉っぱがなんちゃうと思うな。暑いけど大丈夫ですか？これさ、顔が熱くなる。顔が熱いでしょ。これが焚き火っていうやつなんですよ。さてと、つる。さてと。あれ大丈夫かって感じよ。カスカスかも。めっちゃ美味しそうなんやけど、いい匂いがするけど。6個だよね。これで6個。はい。さあ、かんちゃん来たな。馬ですよ。暑いよ。おお、真っ黒。灰になってる。あともいけるか。おお、美味しそう。すごい焦げてるけど。あれテールじゃない？これかな。これが一番美味しそうだ。ほら。あちゃちゃ。おお、ほら。熱いだ。あかん。あかん。あかん。味が。熱い。味は熱い。うまい。うまい。あかんも泳ぐ。